車内に忘れ物がございませんようご注意ください。次の高野山ケーブルカーは9時6分に発車いたします。あと3分ほどで発車いたします。次のケーブルカー9時6分の発車です。あと3分ほどで発車いたします。ケーブルの2までお回りください。本日も南海電鉄をご利用くださいましてありがとうございました。Delta 906, Delta 906, 3 minutes, Delta 3 minutes, Delta 9時6分に発車いたします。9時6分の発車です。まもなく2番乗り場から橋本行きが発車いたします。橋本行って南海方面に接続開始しております。トラック橋本エクスプレスフォーランドステーション、ノータイム、ノータイム。次のケーブルカー9時6分の発車です。あと2分ほどで発車します。お待たせいたしました。2番乗り場から橋本行き発車します。橋本行き発車します。飛び出しがあります。
ご注意ください。皆様にご案内いたします。当駅で停車2分がございます。発車までお待ちください。カムロです。カムロの次は橋本に停まります。次は橋本に停まります。お乗り間違いなさいませんようご注意ください。お待たせしました。扉が閉まります。
次は橋本です。JR 線はお乗り換えください。